メールの方に、はい、最近そうなんですよ、いたカメラマンさんが送ってくださるので、はい、嬉しいです。あ、ね、やったりと、あ、ありがとうございます。はい、でも授業時とかできました。はい、ゆったりもできたので、はい、よかったです。あ、今日のプロパトさんまだ見れてないです。黒板アート、だったんですね。黒板アート、どんな感じなんですかね。いろんな種類があるんですね。いい写真、あ、本当ですか、よかったです。ダンスメドレーの今日写真でした。はい、写真集めてよかった。いや、ありがとうございます。ごめんなさい、今日はすいません、薬を飲んでるんですけど、鼻が嫌ですよ、嫌なんですけど、すいません。近くで、描くんですね、黒板アートですか。元の高校の紅茶、僕もよく飲むよ。美味しいですよね。美味しいですよね。今日も可愛い。ありがとうございます。アニソンバトルっていう。あ、聞いたことあるかな。あ、見たことあるか、なんかでも聞いたことありますね。この子はすみこ暮らしの種類の子なんですけど、白熊ちゃんです。めっちゃ光ってます。めっちゃ光ってます。あ、にしちゃんの卒業コンサートの卒業公演もありがとうございますね。もう発表してあっという間だったね。感傷は、いや、ない、ないと思います。はい、そう、真っ白でちょっとあんま分かんないんですよね。仕事きつくて疲れました。お疲れ中ありがとうございます。ゆっくり、なんかそうですね、いっぱい寝たり食べたり、ゆっくりしてくださいね。明日はもう桜が、あ、ねえ、桜、私も、はい、そういう時見れたりとか、とはなんかお花見、やっぱなかなかコロナとかに行けなかったりするんですけど、お花見行った気分になれるように、なんか動画撮ってく、なんかハイアップしてくださってる方とかもいらっしゃって、はい、嬉しかったです。あ、猿を感じております。西村さんが出演する舞台申し込む、めっちゃいいですね、見たいです。私も皆さんの、目が、あ、目は痒くならないですね。あ、花粉症じゃないのかな。名古屋は、あ、そうですね、今日雨でしたが、でも私はそうなんです、今日は本当に出なかったので大丈夫でした。皆さん大丈夫ですか。こんばんは。好きなアニソン、あー、でもなんだろう、アニメなのかな。ハニーワークスさんの曲とかもすごい好きですし、ガンダムの愛戦士とかはなんかすごく渋いというか好きですね、あの感じが。はい、アニマさんの曲も割と、はい、聴いたりしてましたね。はい、桜咲いてますね、腹話術に。すごい、口動いてなかったですか。どんな花火パニャンが美しいよ、あー、嬉しい。開始、あ、コンサート外れちゃいましたか。あー、でも27日からですかね、はい、一般販売も始まりますので、はい、諦めずに、はい、諦めないでいただきたいなって思います。
倉餅は、あ、メールで一回ひな祭りの日かな、はい、あれ以来、はい、一口もらって以来食べてないですね。あやむらさん、ペンギンさんに嫉妬しました。嫉妬です、嫉妬で合ってますか。あー見てくださってありがとうございます。今日もデートメールですね、はい、嫉妬していただけて嬉しいです。はい、ぜひよかったら皆さん見てください。あやむらさんも、落ち桜、え、なんて言う、なんて言うの、個人的には好きです。うーん、確かに水面に浮いてる桜とかも綺麗ですよね。あと夜、なんて言うか、夜のあの電柱照らされ、ライトに照らされてる桜も綺麗だなと思います。クリーニング、おお、いいですね。スキリ、こんばんは、お疲れ様です。腹話術の練習はしてないんですけど、あ、でもなんかできそうですね。確かにできそう、できそうです。ちょっと意識して喋ってみようかな。選手だね。嬉しい。天竜海選手。でも歌詞がかっこいいなって思います。はい。桜、癒されますね。お花見とか、なんか写真とかも撮りたいなって思います。アニソン、私も好きですね。たくさんいい曲あるよ。うん、なんだろうな。でもアニメ見るとヒロアカとか鬼滅の刃とかもなんか曲聴いちゃいますね。はい、終わった、そう、確かにコンサート久しぶりですもんね。私も楽しみです。はい、今日は休みでしたが、まあ、リハーサルを今すぐやってるので自主練習も頑張ります。あ、葉桜っていうんですか。なるほど、葉っぱの、あ、葉落ちるじゃなくて、あ、緑がある桜ですか。緑がある。え、花が散って葉っぱが大きくなった状態かな。あー、ちょっと違いました。あ、なるほど、葉桜、あ、聞いたことありますね。はい、ライトアップ、あー、ライトアップですね。そうです。うーん、去年でこうやってたさ以来焼いてないかもしれない。あー、なかなか、そうです。でもちょっとずついい方向に進んでってるのかなと思うので、会える機会も増えていってほしいですね。うん、うん、あ、それではソメイヨシノだね。そう、言ってくださってましたね。去年だっけ、前から、はい。ソメイヨシノっていう桜があるんですよね。テレビ塔の名前が未来タワーに、そうなんですね、知らなかったです。車の免許は持ってません。はい、確かに静かに見るコンサート新しいですね。公園では
今もそうでなんですか、コールねない状態ですが、でもこれ聞きたいなって思いますが、聞かせていただきたいと思うんですけど、やらせてもらえるだけありがたいなって思って、はい、頑張ります。あ、そうか、イルカはいよいよ日曜日からですね。おお、もうちょっとだ、楽しみですね。うん、あ、ちょっとすいません、こんばんは、お疲れ様です、お疲れ様です。そうですね、鬼滅の刃の映画まだ見れてないです。見たいんですけど、なかなか行けないですね。大体なきゃかもしれないでね。あー、はい、忘れないですよ。あ、エスケイ電機さんのサービスも、あ、見てくださってありがとうございます。今日はあの公式さんの方で、はい、使わせていただきました。ん？あー、確かに桜は逆なんですね。確かに桜が咲いてから葉っぱが、確かに本当だ、不思議ですね。世界見る創業者じゃバンバン集中できるよねって、すごい嬉しい。もう、はい、たくさん見ていただきたいなって思います。はい、嬉しいです。ああ、コンサートアンコール、あ、そうなんですかね、公演は手拍子ですもんね。手拍子かもしれないですね。そろそろ終わりますよね。ああ、そうですよね。そう、でもそう、コロナですし、なかなか見には行けないかなと思うので、なんか DVD ですかね、なんか出たらいいですよね、やっぱか、うん、欲しい個性、難しい。なんだろう、なんだろう、名前、あ、なんだっけ、こう物を作れるのいいですよね、名前が、そう、忘れちゃった、ごめんなさい。はい、物を作る個性がいいです。あ、DVD 発売しましたね。あ、そうなんですね。そうなんだ、新年で優劇場公演あげまして、ありがとうございます。待っててくれますか。待ってますよ、ありがとうございます、嬉しい。593日連続、あ、こちらこそありがとうございます。そうですね、そう、よろず屋さん、そうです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 、よろず屋さんも、はい、物を作る個性だったらいいなって思いますね。八尾よるさんか、八尾よるさん、そうです、はい、オーバーホール、オーバーホール、おー、難しいですよね、個性持ってたら、うん、今日は、あ、シャルドーメイクは食べなかったですね。はい、あ、メイクアップ食べました、美味しかったです。はい、ニャホイ、IC が600、
もう少しですね。さか来週だ。ヨコニャンというか、すごい。ありがとうございます。はい、あ、1500人の方もありがとうございます。そろそろ今日もオートタイムさせていただきます。緊張したことですか？結構すぎ、いつも緊張して今日はしなかった。昨日のリハーサルでも投資の昨日のリハーサルだったので、それだけで緊張してましたね結構、はい、毎回公演とかでも緊張します。結構毎日のようにしてますかね。今日はしなかったですかね。はいでは今日もオートタイムさせていただくんですが、あ、すいません、イヤホンさす時とあ、充電器ごめんなさい、今日さしちゃってるんですけど、その抜く音とすごくうるさいと思うので音量下げていただけると嬉しいです。はい、よろしくお願いします。音量大丈夫ですかね。イヤホンの方とかすごくうるさいと思いますこんばんは。ではいきますね。抜いてイヤホンを刺します。大胆でした。ごめんなさい。そんなにうるさいですね。ごめんなさい。そんなに音が。あ、音量を上げさせていただくんですけど、このカチ上げる音もカチカチって音もうるさいと思うので、音量を下げていただけると嬉しいです。では上げてみます。いきます。ごめんなさい。音量はマックスでした。もう大丈夫です。そんなにうるさいんですね。ちょっと申し訳ないです。すいません。今日の、あ、では曲を入れさせていただきます。待ってくださいね。今日の曲は、はい、入れました。あ、久しぶりの曲になりますね。今日はでもリクエスト曲じゃなくてですね、今日はリシちゃんの卒業公演があったので、あの曲を歌わせていただきます。はい、では行ってみます。あ、今日は下手くそだと思いますが、はい頑張って歌わせていただきます。よかったら聴いてください。では行きます。人差し指空に向けて巻きつけよう。白い雲ともやもやした気持ち、悩んでいたって仕方ないよ、行こう。
一つくらい種にもある。下を向いて落ち込んでたってダメさ。心のその空晴れ渡るまで上を向くんだ。君が世界のどこかで泣きながら孤独に震えていたって、必ず僕が探す愛しさが目印さ。太陽は何度も夢を見る、永遠にあの地平線から眩しい光はエネルギー。君は今僕の太陽。一人きりで夜の闇に怯えないで、僕はいつも君のそばにいるよ。もし世界中が敵に回っても僕は味方さ。だから悲しいことなんて忘れて、何でもないように笑って、一人じゃないよ君は、夜明け待つ人がいる。太陽は何度も夢を見る、青空を今諦めないで。時には雨だって降るだろう、泣かないで僕の太陽。太陽です。うん、一緒に歌ってくれた方もありがとう。大好きだ。ありがとうございます。嬉しい。上手だったって。いや、そんな。ねえ、りっちゃんね、改めて、卒業おめでとうですね。はい。あっという間でしたが、うん。次の夢に向かって、はい。応援行きたいなって思います。うん。太陽、嬉しい。
ドレスですかね、うん、綺麗だなって思いました。おめでとう、あ、皆さんも優しい、ありがとうございます。こんばんは、今来てくださったこともありがとうございます。はい、では今日も発動させていただきたいと思います。うん、はい、今日なんだろう、何ですかね何がいいかな、今日はうーん、じゃああちらでいきたいと思います。はい、やってみようかなじゃあいきますね。はい、見てみます。よこぎゃーん、よこぎゃーん、よこぎゃーん、ピーン、わーからのーみかんみかん、こうかな、みかーんみーちゃん、卒業おめでとうさかなみかんのポーズ難しいですねみかん、大きいみかんですおみかんあ、ありがとうございます、見切れてた、やばい、ちゃんと使わなきゃくるくるはい、そう、ほなさんもね好きですよね、確かにありがとうございます。はい2436人の方も嬉しいです、ありがとうございます。はい、あ、ではこの後は、はい、続きの絵の、はい、表示とかいろいろかなと頑張ります。無事に寝れますように。ありがとうございます。皆さんもゆっくり休んでくださいね。元気だよ。あ、嬉しい。また明日。ありがとうございます。おつおこ。自宅ワーク頑張ります。在宅っていうのが自宅じゃない、在宅か。頑張ります。ありがとうございます。うん、元気出た。あ、よかったです。嬉しい。はい、では頑張りますね。皆さんもゆっくり休んでください。今日もありがとうございました。明日も配信お待ちしております。シャチホコ、ありがとうございました。